お誕生日おめでとう、ゆずる。ありがとう、つくよみ。誕生日を前もって祝ってもらうのも悪くない気分だね。黄色い花が一面に咲く風景、その風景を背にした少年は、誇らしげにポケットから手袋を取り出してみせた。見てよ、つくよみ。この手袋、かっこよくない？これは、翼が兵士たちに支給している手袋なんだ。もちろん、次元手袋みたいなすごい機能はないけどね。どう？似合ってる？とっても似合ってるよ、ゆずる。私たちは草原の上で小さな誕生日パーティーを開いた。少年の誕生日パーティーだったが、今日は少年の誕生日ではなかった。そして、パーティーが終わったその最後の問いかけに、少女は本当はこう言いたかった。君には全然似合ってない、と。今回の件で予定されていたことは、全部終わったのか？はい。今回の件で予定されていたことはすべて終わりました。誰かが突然ドアを開けて新しい依頼をしてこない限り、しばらくは予定されている仕事はなさそうですね。そういう意味では、予定された仕事ではありませんが、まだ仕事が終わったとは言えないですね。ちょっと待って。いつ入ってきたんですか？入ってきたのは、ついさっきです。まだ依頼を受け付けていますか？まあ、まだ受け付けてはいますが。いいんですか？探偵さん。いいんじゃない？どうせ、しばらくは予定もないしさ。じゃあ、まずは中に入って座ってください。キリタン、お茶を入れてきてくれる？わかりました。では、どのような依頼をお任せになりたいのか、教えていただけますか？人を探しています。人探しですか。もしよろしければ、その方とは、どのようなご関係なのかお伺いしてもよろしいでしょうか？恋人です。恋人？はい、恋人です。浮気でもされたんですか？いいえ、そういうことじゃないです。それでは、失踪されたということでしょうか？失踪といえば、失踪と言えなくもないですね。だって、10年以上前に亡くなった人ですから。遺体を探してほしいということでしょうか？10年前に亡くなった人を探してほしいという依頼は初めてですね。実はこの前、私の元に一通の手紙が届きました。その内容は、私の恋人の名前で書かれていました。死んだ人から手紙が届いたということですか？その手紙には、何が書かれていたのですか？手紙には、私の最後の誕生日パーティーを開いた場所で待っているよ、と書かれていました。最後の誕生日パーティーですか？それを知るには、まず、その人と、どうして離れ離れになったのかを聞かせてもらわないとね。話す前に一つ聞きたいことがあります。皆さんは、煙戦争についてご存知でしょうか？もちろん知っています。私の両親も、その戦争に参加していたから。旧エルサが没落して、新しいエルサが台頭することになった、翼たちの間で起きた戦争のことを言っているんですね。まあ、その時新しく入ったエルサも、今では、もう存在せず空席になっていますけどね。その後、エルシャの巣には霧が立ち込め、翼が空席となったことで争いは止むことがなくなりましたね。それで、本題に戻ると、私の彼氏もその戦争に出ていきました。そして二度と戻ってきませんでした。それだけの話だったはずです。そうです。この手紙が来るまでは、私は彼が死んだと思って10年以上を生きてきたんです。私はその手紙を見て、彼の最後の誕生日パーティーを開いたあの場所へ、10年ぶりに戻ってきたんです。美しかったタンポポの野原は、もうそこにはありませんでした。ただどこにでもある都市の風景だけが、10年という歳月の中で育ち、あのタンポポの野原の上に立っていただけでした。私がこの場所に10年間戻ってこなかった理由も、変わってしまったこの場所を再び受け入れる勇気が足りなかったからです。当初ここにタンポポの野原があった理由も、11区の樫の木の村のように観光客から利益を得られると考えた人たちが守っていたから存在できた景色でした。つまり、いつでも消えてしまう可能性のある風景だったということです。私は周辺に宿を取り、毎日その場所に立って彼氏を待ち続けました。でも、そこに1週間立ち続けても、彼は現れることはなかった。そこに立って彼を待っていた1週間の間に、私が知ったのは、あの場所には私以外にも、誰かを待ち続けている人がいるということだけでした。ですから、私が依頼したい内容は、この手紙を私に送った人物を見つけ出してほしいということです。彼氏さんがまだ生きているとは思わないんですか？私も最初は希望を持っていました。
ですが、その場所で1週間待ち続けるうちに、その希望は消えてしまって、誰がいつ死んでもおかしくないような裏路地の風景だけが、かつて希望があった場所を埋め尽くしてしまったんです。そうですか。じゃあ、そろそろ外に出て調査を始めましょう。それで、さっき聞かせてくれた話の中で、ちょっと気になることがあるんですが、はい、何でしょうか？その場所で1週間待っていた間、依頼人さん以外にも誰かを待っている人がいたって言ってましたよね。その人について、もう少し詳しく教えていただけますか？年配の方でした。仮面をつけていたので顔は見えませんでしたが、聞こえた声はお年寄りの声でした。着ていた服はまるで軍人の制服。あの人もまた、私のように、あの場所に立ち尽くしていたんです。そして、3日目のこと、私は彼に尋ねた、誰かを待っているんですかと。返ってきた答えは、待っていることはありますが、待っている人はいません。正確に言えば、もうこれ以上誰かを待つ必要がなくなりました。あとは彼女が、黄色いタンポポが散った後に咲き誇る白い姿に気づいてくれるのを待つだけです。そうおっしゃっていました。探偵さん、ちょっと忘れ物があるので、先にあの場所へ行っててください。私はちょっと事務所に寄って忘れ物を取ってきます。まあ、まだ出発して間もないし、早く行ってきてな。じゃあ、先に行っててください。全部聞いてたでしょう。からと、まあ、依頼人が入ってきた時から鏡を作動させておいたから、話は全部聞いてたよ。ねえ、君の世界でも煙戦争ってあったの？あったよ。もちろん。さっき聞いた通り、こっちでも同じように起きた戦争だよ。じゃあ、聞きたいことがあるんだけど。何？お姉様は生きているのかな？君はどう思う？実は今まで一度も死んだとは思っていなかった。でも、さっき依頼人の話を聞いて、心が揺らいでいる。前に言ったよね。他の世界の俺をたくさん見てきたって。その中で姉を探している俺は本当に珍しいよ。ほとんどの俺は、姉を探すんじゃなくて、姉を殺した復讐の相手を探しているからね。そういう意味で、俺は君を手伝っているんだ。姉の復讐ではなく、姉を探しているから。そしてそれが、俺が君に見た希望なんだ。さっき聞いてきたよね。姉は生きていると思う。って、その質問に答えられるのは、他人じゃなくて、君自身なんだよ。キリタン。それは、俺が代わりに教えてあげられない質問だよ。自分自身で出さなければならない答えか。それは答えてあげられないけど、頑張っている君を見て、代わりに一つ教えてあげるよ。今回の事件は、ある事実を知っていれば、さっき移動していた時に解決できたかもしれない話なんだ。真相さえ知っていれば、事件にすらならなかった子供のいたずら程度だったのかもね。その事実って、一体何なの？簡単な話さ。戦争で使われた T 社の武器が何かを知っていれば、この話の真相にはすぐたどり着けるよ。T 社の武器。こういう仕事をしているとき、ここが14区の裏路地じゃなくて本当に良かったと思います。依頼人に手紙を届けた人物が映っている防犯カメラを見つけました。14区の近畿は撮影禁止でしたよね。それで、その防犯カメラには誰が映っていたんですか？多分、ご存知の方かもしれませんね。さっき来る途中で、そこで誰かを待っていた依頼人さん以外の人物に会ったっておっしゃってましたよね。はい、言ってましたね。その人ですよ。あなたの家に手紙を置いていったのは、手紙に宛先が書かれていないところを見ると、この手紙は、郵便を盗撮に届けられたものです。そういう状況では、あの人物が手紙を送った本当の差出人である可能性が高いです。どうして、こんなことをしたんでしょう？私にも、そこまではよくわかりません。依頼人さんは大丈夫ですか？ごめんなさい、探偵さん。私、確かに希望はもう捨てたって言ったのに。だから、手紙の差出人の彼じゃないと聞いても平気なはずだったのに、こうして直接聞いて、ようやく一つだけ分かったことがあります。私はまだ希望を覚えていたんだということです。キリターさんには謝らないといけませんね。彼女に嘘をついてしまったんですから。その必要はありません。あなたの希望は間違っていなかったから。探偵さん、手紙を送った人は見つかりましたか？
見つけたよ。さっき話していた、あの仮面をかぶった人だよ。やはりあの人だったんですね。キリさん、私も聞きたいことがあるんだ。さっきの言葉の意味は何？言葉の通りです。依頼人が抱いていた希望は間違っていなかったということですよ。希望ですか？はい、希望です。希望というのは何のことをおっしゃっているんですか？私が最初にあなたに尋ねたあのことです。そうですね。この場合は、依頼人の彼氏は生きていて、その手紙を送ったのは依頼人の彼氏だということです。キリさん、もう少し説明してくれる？どうしてそう思ったのか。確かな証拠があるわけではありません。でも、私は確信しています。彼は生きています。そして、その人にあなたはもう会ったことがあります。探偵さん、煙戦争について知っていると言っていましたよね。知っている。では、その時に使われた武器についてはご存知ですか？武器。ちょっとキリさん、まさか。そうです、探偵さん。煙戦争では、老化爆弾という武器が使われたことがあります。若い人がその爆弾の攻撃にさらされると、身体が老化してしまうという恐ろしい武器があるんです。もしも、その武器にやられた人が生き延びて、再び動けるようになるまでに10年もの努力が必要だったとしたら、その人の今の姿は、どんな姿だと思いますか？きっと、すっかり老けてしまった顔や声、そして、そんな年老いた顔を愛する人には見せたくなくて、せめて仮面で隠していたのかもしれませんね。ここに来る途中で、その人に会いました。きっと依頼人さんのことを追ってきたんだと思います。違いますか？依頼人の彼氏さん。ついに明らかになったようですね。本当に、ゆずるくんなの？何か言ってよ。契約をしたんだ。君にもう一度会うために。僕は本来、もう二度と立ち上がれないような状態だったから、それに、君が僕のことを思い出してしまったら、僕は契約に従って動けなければならないんだ。そう言った彼は、懐から一本の枝を取り出した。それが普通の枝と違っていた点は、金色に輝いていたこと、そしてとても暖かく穏やかな光を放っていたことだった。そして、それをナイフのように握り、そのまま自分の体を突き刺して貫いた。そして何かと共鳴するように、その枝は、私たちを現実とは異なる異空間に引き込まれた。ゆずるくん。ただいま、つくよみ。どうしてこんなに遅くなったの？ゆずる。あの日以降、一体何があったの？あの日のこと、君は覚えてる？僕、あの1週間後が誕生日だったんだ。本来なら、祝ってもらえるはずがなかった。だって、その翌日が、僕が戦場に行く日だったから。覚えてるよ。私が一番後悔している瞬間だから。私は君に戦争に行ってほしくなかった。それを君に伝えられなかったんだ。戦争に参加した後、そこに広がっていたのは地獄だった。その戦争の中で、僕は、ある攻撃を受けた。体には、力が入らなくなって、手にしていた武器は、ひどく重く感じた。そして、一つのことに気づいたんだ。あんな場所でも、タンポポは咲いているんだってことに。死だけが満ちているあの場所で、生きようとする命が花を咲かせていた。その光景を、僕は、その瞬間に知ったんだ。そして、そのタンポポを見て、僕は、もう一つのことを思い出したんだ。君の笑顔をさ、つくよみ。君もわかってると思うけど、僕はもう生きられない。10年前に死んでいるはずの死体だったんだ、僕は。さらに、黄金の枝が僕の体を貫いた。今、こうしてここに立っていられるのは、君と共鳴した心象世界が僕をまだ死なせずにつなぎ止めているからなんだ。だから、もう僕を離してくれ、つくよみ。君には、僕がいなくても未来を描いていける力がある。いやよ、やっとまた会えたのに、またお別れなんて。抱きしめていた彼の体からは、いつの間にか力が抜けていっているのが感じられた。涙が伝っていることに、私はようやく気がついた。そして彼は、そんな私のことを私より先に気づいて、そっと私の頭を撫でてくれた。彼は、私の耳元で小さな声で囁いてくれた。それが、
彼の最後の言葉だった。つくよみ、愛してる。でも、その最後の言葉は私には届かなかった。別の声が重なって聞こえなかったから、それは確かに女性の声だった。優しい声で、それは君のせいじゃない、と言ってくれた。私の体を伝って何かが芽生えていくのを感じた。そして、私に語りかけてきたその美しい声に、私はこう答えた。この世界は間違ってるって。結局、またこんな結末なんですか？たとえ、そうだとしても、私たちがやるべきことは変わらない。この空間がどうやって生まれたのかはわからないけど、あの黄金の枝と関係があることはわかる。あの黄金の枝に何かしないといけないのはわかってるけど、ねじれによって近づくことができない。隙間くらいなら、どうにか作れそうです。探偵さん、私を信じてくれますか？私が隙間を作るので、その間に黄金の枝をどうにかしてください。能力を使ってねじれを地面に縛った。しかし、なんかがおかしかった。彼女は、その能力から逃れようとも、その能力を避けようともしていなかった。ただその場にじっと立って、背後にあるそれから離れたくないように見えた。あれを破壊できるかどうかもわからない。それでも、今じゃなければチャンスを作るのは難しいはず。それは一瞬の出来事だった。銃を装填する音が聞こえた。まさにその時だったろうか。その音を聞いた途端、彼女はまるで当然のように私の拘束を打ち破り、弾丸の軌道に合わせて体を動かした。